我はお絵かき魔王ディープブリザードである。みなこんにちブリザードであるぞ。先日大型アップデートのあったアイビスペイントバージョン12、このアップデートではアイビスペイントに新たに有料級の機能が2つ搭載されたのである。今回はそれについての解説と、実際に新機能をどのように活用するのかという点まで含めて詳しく解説をしていこうと思うので、よければ最後まで見ていただけると嬉しいのであるぞ。またこのチャンネルではアイビスペイントに関する最新情報や絵の描き方の講座動画を多数投稿しておるので、興味のある方はチャンネル登録高評価をしていただけると嬉しいのであるぞ。そしてそして来たる3月の29日にソフトバンククリエイティブ様よりディープブリザードと学ぶ楽しいアイビスペイント入門教室という本も出版させていただくので、そちらもチェックしていただけると嬉しいのであるぞ。ではアイビスペイントバージョン12で新たに追加されたベクターレイヤーの機能を解説しようと思うのであるぞ。例えばこれまで書いていたこういう線画、このデータというのは拡大してみるとピクセルのデータとなっており、つまりはこの状態で書いたり消したり、まあこれがまあこれまでの普通のペイントソフトだったのではあるが、書いた線を全て制御点として残すことができ、線の種類や線の太さ、線の色などを後から変更することができるという機能なのである。まあ口で言ってもピンとこない方きっと多いと思うので、早速実践してみようと思うのであるぞ。まずはレイヤーからベクターレイヤーの追加というのを選択しよう。これまでだとフォルダーとか全結合を追加するレイヤーの複製などの項目のところに、このベクターレイヤーというのが追加されるのであるぞ。こちらをタップすると、普通のレイヤーと違って丸、三角、四角のアイコンが追加されていると思う。これがベクターレイヤーであるという印になるというのは覚えておこう。この状態でブラシで線を描いてみても、まあ何か特段おかしなところが見えたり、何か動作がカクつくということはなく、これまで通りのレイヤーのように線を引くことができるのである。そしてこのツールのメニューを見てみると、ベクターという項目が追加されているのである。これをタップすると、ちょっとこの辺よーく見てほしいのだが、線の中心にこう細い線が走っているのがわかるであろうか。これがベクターレイヤーの線の正体なのである。なので書いたこの線をタップしてみると、こんな感じで中心線が赤と白の線で選択されたのである。この状態でこのように縮小を行ったり拡大を行ったりすることができるのである。ではこのように通常のレイヤーに線を書いたもの、そしてベクターレイヤーに線を書いたもの、それぞれを用意した。そしてこれまでのレイヤーを使って移動変形を使って極端に縮小して元の大きさに戻すというのをやってみよう。すると見てわかる通り、非常に線が荒れてガビガビになってしまったのがわかるであろうか。変形、拡大、縮小、回転などを行うと、線がこんな風にこれまでのアイビスペイントだと荒れてしまっていたのである。では同じことをベクターレイヤーで行ってみよう。極端に縮小をして拡大をする。するとこれまでのレイヤーと比べて全く線が荒れていないのがわかるであろうか。これがベクターレイヤーの大きな魅力であると言えるであろう。なので線画を描いて拡大縮小したり回転などの位置配置などをするということが多いパーツや線画などを描く際に、このベクターレイヤーを使えば簡単に綺麗な線を維持したまま調整ができるということなのである。線は歪まないのであるが、例えばこんな風に画面外にはみ出すようにベクターレイヤーで変形を行って、もう一度変形移動で元の形に戻そうとすると、一瞬画面外に消えてしまったかのように見えるが、元の位置に戻して OK を押せばちゃんと戻すことができるので、画面外にはみ出しても
データとして消えることはないというのもこのベクターレイヤー嬉しい点であると思うのであるぞ。ではベクターレイヤーにこのような線を描いた状態で描いた線画の調整を行っていこうと思うので、ベクターレイヤーで調整したい線画をタップし、鉛筆のアイコンが下に出るのでこちらをタップしよう。すると線の太さや線の色、ペンの種類などを簡単に変更することができるのである。変更が終わったら緑のチェックボタンを押そう。これでこのように線の調整が簡単に行えるのである。ちなみにこのベクターツールで複数の線画を選択して調整を行えば一気に変換することもできるのであるぞ。またベクターツールで編集したいレイヤーを選んだ状態で3点ボタンをタップし、頂点を編集というのを選択すると、この通り点で管理されているのがわかると思うが、この線をこんな風に引っ張ると書いた線画を後から調整することもできるのである。そして頂点数が多いなという時には頂点をタップし、右下のメニューから選択頂点を削除を選択しよう。すると不要な頂点を削除できるので、線がガタガタしているところや線が重なりすぎて見えづらくなっている点などは後から細かく調整することができるのであるぞ。そしてこのベクターレイヤーというのは線の重なり順も変えることができるのである。今赤い線は紫、緑、青の線の下に書かれているのがわかると思う。なのでベクターレイヤーで赤い線を選択したら、シェイプの並べ替えを選択しよう。すると今フリーハンド1というのがこの赤い線の書かれている線になるので、それを上に持ってくる。すると紫、緑、青の線より上に行っているのがわかるであろうか。この状態からこうなった。このように描写順を変えることもできるのである。これを細かく利用すれば、細かなデザインであったり色の重なり線の重なりを自分の思い通りに調整するということもできるようになるのである。そしてベクターレイヤーではできないこともあるということは注意していてほしいのである。それは何かというと、今はベクターレイヤーを選択している状態で、ベクターレイヤーの線と線が重なったところを塗りつぶそうと思ってタップをすると、ベクターレイヤーでは使えませんと出てきてしまう。ベクターレイヤーは線画を描く、線画を後で調整する、加工するということに特化している分、それ以外のことができないのである。なので同じように、このベクターレイヤーにフィルターをかけたいという時には、フィルターを押すと、ラスタライズをする、つまりはベクターレイヤーではない、通常のレイヤーにしなくては使えないよという警告が出てくるのである。なので、線画を描き終わって、これ以上はもう調整しないな、で、フィルターで加工したいな、ということであれば、はいを押せば良いであろう。まだまだベクターレイヤーで調整をしたいのであれば、いいえを押す必要があるのである。これが基本的なベクターレイヤーの操作方法である。では次は、実際にキャラクターイラストを描きながら、ベクターレイヤーの特徴や、ベクターレイヤーの特性を使った絵の描き方を紹介しようと思うのであるぞ。では実際に、ベクターレイヤーを使った線画作業を行っていこうと思うのであるぞ。まずは新規のベクターレイヤーを追加する方法は、こちらのフォルダーなどを追加できるレイヤーをタップした際に出てくるベクターレイヤーを追加を選択しよう。すると丸、三角、四角のアイコンがついた空のレイヤーが作成されたのである。こちらがベクターレイヤーとなるのであるぞ。そしてベクターレイヤーを選んでからは、普段通りのブラシで線画作業を行っていくだけである。特に何か遅延やもたつきを感じるということもなく、普段のレイヤーで描いている時と変わらず線画の作業が行えるのであるぞ。ちなみにこの状態でベクターツールを使うと、
ベクターレイヤーの操作もちゃんとできているのがわかるであろうか。ではこのまま線画作業を行っていこうと思うのであるぞ。これでベクターレイヤーを使ったキャラクターのペン入れが終了したのである。他のレイヤーを非表示にしてみると、見た感じ全くもって普通のレイヤーで線画の清書を行ったのと同じように見えるのである。ただこのベクターツールで線画全体を選択すると、このように拡大縮小が行えるのがわかるであろうか。線の太さはそのままに拡大縮小が行われているのもベクターレイヤーの特徴である。なので全体を拡大すると、線の太さはそのままに拡大されるので A 全体の線画が細く見えるようになっているのがわかるであろうか。また今回は魔王鉛筆 IP という自作のブラシで清書作業を行っておるが、ベクターレイヤーで選択をしたら、ここで線の色や線の太さを変更することもできるであるし、こうやって選択範囲を作って このように線画の種類を別のものに変更するというのも可能なのである。なので線画を描いた後の微調整というのが非常に行いやすくなっているのがわかるであろうか。またちょっとここ見てほしいのであるが、ぐちゃぐちゃっとした線が描かれておるのだが、これちょっと下にある線を頂点で動かしてみようと思うのだが、実は頂点が描かれておって、この部分は実はこんな感じで消しゴムとしてベクターの線で消すというベクターレイヤー独自の機構になっておるのである。なので透明のインクで消したような感じになっておると言ったら分かりやすいであろうか。ただ決してベクターの線や頂点が消えるではないというのは覚えていてほしいのである。なので例えばこういう消した後の頂点が邪魔だなと思ってこの線を消したい場合は、はみ出してしまった線の頂点を編集を選択して、でこの頂点を削除という項目があるのでそれで削除をしよう。でこうやってはみ出した部分まで調整してあげれば、消しゴムを使わなくても綺麗な線に後から調整するということができるようになるので、ベクターレイヤー独自のこの仕様を覚えておけば様々なお絵かきに活用できると思うのであるぞ。アイビスペイントバージョン12では履歴取り出しモードというのが追加されたのである。これがどういう機能なのか、まあ一言で言えば、アイビスペイントはデータをこのマイギャラリーに戻るを押して自動で保存されると、その状態がまあ最新のバージョンとして残されて、過去の修正などに戻せなかったりしていたのだが、それができるようになったというものなのである。まあ実際にどういうものなのかというのを実践してみようと思うのであるが、このキャラクターの髪の毛今ピンク色に塗っておるが、今回別パーツでこんな感じでアクセサリーもつけておるのだが、これも削除してしまう。で、作業中であれば取り消しを行えば、こんな風に髪の毛アクセサリーを元に戻すことができるが、一旦ここまでの作業をしてマイギャラリーに戻るを押してしまうと、これで開いて作業しようとしてももうこれ以上取り消しができなくなってしまうのである。なので先ほど消してしまったアクセサリーや変更してしまった髪の色を元に戻すことができなくなってしまうのである。まあこうなってしまったらもう最後書き直すしかないがこれまでのやり方だったのであるが、履歴取り出し機能を使えば途中まで作業していたレイヤーなどを取り出すことができるのである。で一度マイギャラリーに戻って、ここでこのタイムラプスを早送りして書いていると現場をちょっと見ていこうと思うのである。まあ、こんな感じでラフを描いたり線画を描いたりっていうのが、まあ、これまでこのタイムラプスで見ることができたのであるが、まあ、ちょっとこれをじゃあ終盤の方まで進めようと思うのである。
この状態で一時停止を行おう、まあ、つまりは取り出したい状態の瞬間をこのタイムラプスを見ながら引き出して、そうしたら下の3点メニューからこの時点の IPV ファイルを保存、 IBIS Paint ファイルを保存すると選択しよう。これで途中段階の残しましたよと出るので、これでマイギャラリーの一覧に戻るとこんな風にタイムラプスの途中段階だった髪の毛の色やアクセサリーを消去する前の状態のデータを別ファイルとして残すことができたのである。まあ、とはいえただこの画像を残すだけじゃなくてレイヤーの状態ってどうなってるのって気になると思うので編集をタップしよう。この状態でレイヤーを見るとアクセサリーの各レイヤーの状態までフォルダごとしっかりと残っているのがわかるであろうか。これが履歴取り出し機能なのである。なので途中で作業していたあの状態に戻したいなとか間違って保存してしまったなどの時にこの機能が使えるのであるぞ。これは本当に他のペイントソフトにもないぐらい優秀な機能なので、本当長時間お絵かきをしたりやっぱりあの状態に戻したいなってみんなもたくさん思ったことがあったが、もう保存してしまったり前のデータだからということで別ファイルに保存していなかったなどで面倒にもう一回作業しなきゃなと思ったことが今後はそれをしなくてもよくなるということで非常に優れた機能なのである。というわけでいかがだったであろうか。 IBIS Paint の新機能ベクターレイヤー、履歴取り出し機能、この2つを活用することで IBIS Paint を使ったお絵かきがより楽しくなるということが分かったであろうか。ぜひぜひ皆もこのバージョン12で追加された新たな機能を使ってお絵かきをしてもらえると嬉しいのであるぞ。ではではなのである。動画のご視聴誠にありがとうなのであった。よければチャンネル登録高評価をしていただけると嬉しいのであるぞ。